ずっと苦手だったんだ。気持ちを言葉にするのが。いつの間にか言葉の代わりに音符を並べるようになってた。けどそれが何なのかは分かってなかったんだ。リンの歌で気づいた。メロディーは俺の思いなんだってことに。初めて誰かに自分を分かってもらえた気がした。僕はアイドルが好きだ。ステージを鳴らす靴の音やスポットライトの熱さが好きだ。キラキラ輝くペンライトの海も、僕たちを呼ぶファンの声も全部大好きだ。マオト、僕決めたよ。スマイリープロダクションへようこそ。いらっしゃい。そんなリンだからみんなステージを見に来てくれた。そんなリンだから俺は一緒にいるんだよ。だからリンがどんな決断をしてもきっと大丈夫。マオト、今から恥ずかしいこと言うけど笑わない？笑わないよ。マオトがそばにいてくれなかったら、僕は今もあの部屋から動けずにいたかもしれない。マオトは僕の道しるべだ。これからもよろしくね、リン。